当たってる食っとるかな。オッケー、来た。当たってる食っとるかな。オッケー、来た。ボスじゃないよ。おお、オッケー、オッケー。しゃあ、サージ。ありがとうございます。よっしゃー。しかも飲まれる前に食ったぞ。まだイワシ使えるんじゃない。衣装がヒットや。
たビール。なんでドラグランが回収中にゴーンって来た。来る前上の方を回収してんの来るからマジああ嘘超デカなんじゃない買ってほしいんだドラギ大丈夫無理デカヒラノじゃんデカヒラノいややめとこああどうなんだろうこんなに言っときゃよかったってなるかもしれない追い合わせした感じもう上がるコントロールできる。おーでかいでかいでかいもう一発走るよあいいよ何回か回さなきゃいけるもらおうか危ねえこれヒラメかヒラメかしまった合わせちゃった根がかりなんか全然聞いてないです。あんまり聞いてない。うっかりだ、うっかり。うっかりしとるで抜けるわ、多分。あ、一応ランディングしようか。牛のキジハタ3人師匠いい感じ
キラキラして